陸沖で地震。震度2。推定最大震度2。緊急地震速報。Earthquake early warning. 第5報受信。信号。三陸沖。深さ 40km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は70秒以下。第7報受信。信号。三陸沖。深さ 30km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は50秒以下。第9報受信。信号。三陸沖。深さ 40km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は30秒以下。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。
地震情報。午前4時16分頃、最大震度2を観測する地震がありました。